と。はい、よし。バリひばり用、健太郎用です。まず健太郎行くか。はい、健太郎さん。はい、逃げたらあかんな。はい、お前どうせ聞いてんな、声は。どうぞ。よし。はい、ひばりいるか。はい、ひばりです。ちゃんとお座りしてちょうだい。お座りしなさい。そうやろ。はい、よし。健太郎も食べてるかな。おお、大変だ。はい、健太郎ちゃん、はい。はい、よかったな、食べれて。大根食べなさい、大根。あ、大根食べてる。賢くなった。大根も食べれたか。あともやしと人参やな。ひばりも残さずに食べや、健太郎みたいに真面目に。大根食べてんな。はい、2人とも丸。はい、健太郎よく頑張ったね。まあ2人ともよく食べました。2人とも大根を食べちゃったところがすごいな。